はい。はい、今こいつを吸っております。これ吸い方なんですけど、まあまあまあ、すいません、ちょっと入れちゃいました。で、まあこれ点滅してる時は加熱してるんですね。すいません、これアイコスか、アイコスのレビューです。煙は出ます。煙は出るんですけれども、灰が出ないっていうね。でここが今点灯してるんですけど、点灯してる時は加熱してるので吸えると。うん、普通にほんとタバコみたいです。最初ね、舐めてたんですよ。なんか来たかと、電子タバコ来たかみたいなね、来たか。でもこれはね、本当に灰が出ないけど煙が出るんですね。だから吸ってる感じはするんです、うん、しかもそのタバコ本来の味みたいなのが出るみたいな、うん、でまだまだ吸える。ただ短い、めちゃくちゃ短い。やっぱね、サイズがこんなんなんで、すぐ終わっちゃうんですよ。いやーこれ丸ごろね、フィリップ・モリス・ジャパンかな、すごいよ。これはすごいの出しましたね。あ、ほらもうなくなった。こうなるともう終わりですよ。もうね、瞬殺です。でこれが終わると出して、こんな感じです。で、ほら、ここがない。ね、通常のやつは、こういう感じです。ほら。いかにも黒いみたいな。で、ここに。あ、出てきた。出てきた。芋虫が出てきた。はい、出てきました。まあ、ここ取れるんですけど、こんな感じ。で、こう、ちょっと、やって、でこれ電気消して、収納カシャン。でこれ今充電してますよみたいな、はい、だから連続しては吸えないですね、これ。だから1本吸ったら、ここでこれが点滅が終わったら充電完了なのかな、うん、だから連続では吸えない。だからチェーンスモーカーの人はちょっとね、イライラするかもしれないですね、うん、これちょっと待たないとダメです。ただその口の中のそのヤニっていうのが、まあ、もちろんちょっとはあるんですけども、ほとんどないですね、普通のタバコに比べると。うん、そのうん、全然その口の中があんま残んないですね、はい、今充電してるので開けてみるとこういう感じです。まだ充電されてないと。でこの赤点滅してると、あの途中で終わっちゃいますよみたいな、加熱しきれないですよみたいな印です。で今ここにもそのバッテリーが内蔵されてて、ここにもここに充電できるんですね、うん、だから両方充電です。ここのケースで充電して、うん、こう USB、 しかも USB でいける、パソコンにカシャンみたいな。ランプまだ光ってます。まだダメですね、まだダメ、まだダメ、まだ吸えない、まだ吸えない、まだ吸えません。いやでもね、これすごいですよ本当に。タバコの革命だなと思いました。タバコにイノベーションですね。でもここすごいっすよね、本当に。燃やしてないのに煙が出るってまたすごいっすよね。ただ思ったのが、この車の中で吸いづらいっすね。車の中ではね、危ない。セッティングしないといけないので吸うのに。タバコ、まあ車運転しながらタバコ吸う人いると思うんですけれども、まあ、僕も吸うんですけど、まあ、めんどくさい。だからね、止まって吸ってる時じゃないとちょっとね、動き中はちょっと難しいですね、これセッティングするのは。
だからね、ちょっとね、それが、しかもこれ吸い終わったら、普通のタバコだったら吸い、こうピッてつけてピッて吸えるじゃないですか。で吸い終わった後ガンってやって、ガンってやって終わりですよね。でもこれの場合は結構チュチュみたいにやんないといけないんで、車の中でね、その操作がね、なかなか難しい、なかなか難しいっすね。いや本当ね、今はもうタバコ吸う人は悪だみたいな、なんかまあまあ法律で許されてるからいいと思うんですけれどもね、まあ、僕はタバコを吸い続けるっていう決断をしたので、まあ、この決断がどうなるか、まあ、人体実験してますけど、これを吸い続けるとどうなるのかみたいなね。でもね、これを吸っちゃうと、これになれると普通のタバコ戻れないですよ。戻れることは戻れるんですけど、めちゃくちゃまずいです。なんかほんとね、なんか有害物質を吸ってるなっていう感じが。あ、これで OK ですね。開けてみましょう。ほら、あ、今光ったの見えます。もうこれでもう吸えますよって証拠です。はい、いやーほんとね、まあタバコはおすすめできないですけれども、おすすめできないですけど、これはね、おすすめできます。これはまあタバコ吸う人にとってはいいんじゃないですかね。これに慣れちゃうと普通のタバコが本当にまずく感じます。だって明らかにね、なんかこのもう燃やした時、そのこういうやつが灰が出てますからね。だってこれですよ、これを吸ってるんでね。まあ間違う。でこう、あ、これが俺、これが僕です。こういう感じですよ。でこっち普通、どうですかこの違い。これ灰出てますよね、燃やしてるんですよ。まあそんな感じです。以上です。